YouTube 第一作ですよね。深夜のセミ VS キャマキリ。めちゃくちゃ可愛いなこれ。ペチってやっとるもん。音ペチっていうな。聞いとる。爆発したりしちゃうから可愛いね君たち。おっと切れちゃった。もしかしてセミの方が逆にセミの方が切れた。ちょっとちょっかい出したもんで、いい加減にしろよっていう。うわ完全にも若いうメンチ切っちゃってるもん。若いあれお通りでってこと？またこれこのなんだろうメンチ切り合うだけなのこれ。終わり？俺高校生なんですか？あいやおっとさすがのカマキリも待てよ入るかちょ待てよ入ったっすね。カマキリのちょ待てよ入った。手も出てる。あもう手伸びちゃった行くよこれ。出るぞ出るぞカマキリのいいささすが。交代したかせる。あ危ねえであれ。もう後ろ取られとるわ完全に。これまずい。いかんねいかんのかい。線の回入っちゃったの。もう線やん。あんだけチャンスあったの